木下ゆきなさんです。散りばめられたバラとピンクのハートがとっても素敵なプリンセスラインの浴衣です。白地で優しい雰囲気の浴衣で女の子をさらに引き立たせます。浴衣はちっちゃい頃からちょっと落ち着きがなかったもんでなんかおばあちゃんとかにあんたに着させてももうものの2秒ではだけるからって言われてきたのであんまり着なかったんですけど、でもお祭りとか盆踊りとかには着てました。とにかくうなじを見せれば大丈夫です。アップアップです。はい、髪の毛はアップで、はい、せっかく浴衣着てるんですからやっぱりどちらにせよアップで、ちょっとねいつも下ろしてることかにとったらアップ結構難しいかもしれないけど、意外とすごい受けがいいと思うので、もう二度とないという夏の思い出を浴衣マジック水着マジックを着てすっごい楽しい思い出をいっぱい作ってください。